いやー来ました。なかなか来られない場所だけど、ここでフランス人が最高に美味しいクラフトビールとかシードルとかミードが作ってる場所です。ちょっと入ってみよう。デイビッドさんいるかな。あ、いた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 。久しぶりだね。久しぶり。元気？元気だよ。うん、まあみんなそれぞれ少し元気だね。でも不思議なアメリカ人とフランス人で日本語で喋ってるね。そうだね、それは結構不思議。ね。ちょっと一緒に飲む前に工場見せてもらっていいですか？はい。おお、ぎゅうぎゅう入れてるね。まあね、そう、まあ日本だからね、スペースあんまりなくて、300リットルとダブルバッチ600リットルのタンク、本当にギリギリほ入れたね、このスペースで。ね。で、6種類は作れるんですね。ははは。まあうちもタンク6個で。そう。でも上手に使ったんだよみんな。もう本当にクイクイ入れて、まあ、テトリスみたいで、そうよく考えて、そうでもまあ工事の時はすごい大変だったね。だよね。そうもうこっち入れるだけ大変だし、どこと何が置いていく感じで。そうだけどまあもう結構もう今もうこのスペースで2人だけで頑張ってるからもう慣れた、全然逆に楽だけど、まあこことかもね僕は危ないから。ああ、まあ、急いでる時ね。いやじゃあここで醸造してるビールちょっと飲んでみたいね。はいね、デイビッドの味のビール。そう今日なんかおすすめありますか？グアバヘンプのセゾンは今発酵終わったばっかりだから、まあ、飲めるグアバとヘンプ昨日入れたばっかりだからまあ今サンプルぐらい飲めるけどまだまだちょっと時間かかる。これは今一番人気あるっていうか、まあ、ははは。常連が一番好きなレシピ。うちもゴアバ使うの大好きだよ。けどなんか多分日本人ゴアバあまり慣れてない。妻が台湾人でゴアバのビール作んないと、まあ、離婚になるから、まあ、頑張ってる。今パイナップルのシードルも発酵してます。もう何ていうの、妻の、まあ、お客さんより妻の話。妻社長の力でそうヘンプとグアバのフレンチセゾンでCBD も入ってる。あ、でも優しいね。すごいなんかちゃんとセゾンだけど、まあ、フルーティーさアップと、まあ、ヘンプのその生存のキャラクタードーンってきて、けどその後ろにゴアバわーって広がる感じ。おーおー、やるね。うまい。まあ、まだ炭酸とかね、まだつけてないけどすごい。でもビール作ってる人からもうこの状態だとね美味しいんだったらどんどん美味しくなるしかない。4.5% でまあ何リットルでもいい。それは大事。あーやるね。皆さんここ来たらこれ絶対飲んでほしいね。これ上手に作られてる。うまっ。チェース。チェーズマン。乾杯乾杯。乾杯。おお。
危ないね。9%危ない。なかなか日本で作られてるところまだまだ少ないよね。生で多分見たことないね。ボトルも出してるけどさ、やっぱ生で飲めると幸せ。ね、最高美味しい。これ今飲んでるのはミードです。蜂蜜で使って発酵させるお酒。まあ多分ビールより一番歴史があるお酒じゃない？そうだね、まあ、バイキングの文化だから、ね、頑張って絶対作りたいと思ってた最初から。いやまあ多分私とかも作りたいけどやっぱり蜂蜜高いんだよ。そう今このブレンドオレンジの花とクラバーの花とアカシアの花のブレンドで結構オレンジの花強くて、すごいフレッシュな感じがする。なんか柑橘系の香りも出ててすごい飲みやすい。全然 9%、9% は一切感じないけど全部フレーバーとかっていうかなんかの香り付けとかじゃなくて蜂蜜から全部来てるからすごくもうオレンジ感が強いしいろんな花感じられるなのにただ蜂蜜シンプルだけど作りそんなに甘くないね、ちゃんと2ヶ月で、発酵してその後1ヶ月ぐらい熟成してやっぱ中口かな、ですごい飲みやすい。ビール苦手の人もみんな気になる。これ絶対飲めるね。ですごくシャンパンみたいにドライさじゃないしけどくどくない。甘み強すぎるとかそうじゃなくてもう本当に普通に9% で、カーボネーションもちょっとつけてるやっぱもっと飲みやすくなるからすごく軽い。うまいね。うちまずミド青森のちっちゃいビール工場できたから100リットルのそうだね。そこでさすがに1000リットルミド100リットルだったらもうそう楽しめるね。そう1000リットルで300キロの蜂蜜とか集まらないといやーもうその金ないんだよずっと探してる。前のバージョンはフランスのラズベリーの花の蜂蜜けど、もう1回しか手に入らないからもうそこのチャンスで1回作ったけど、毎回変わってるブレンドずっと探してる。次なんかまだ作ったことないとかこういうやってみたいとかビールでもいいしシードルでもいいしミードとかなんか今やっぱ冬の時は本当のミード13%のストレートミード作りたいね。あとビールだったらやっぱアイスボックが昔から作りたいけどちょっとねここは冬の時はそんなに寒くならないから、もうグライコルの力でいけるかわかんないね。じゃあ青森に来てそうそれは100リットル青森であり得るね。できる。100リットルのアイスボック作れそうだね。そうアイスシードルも大好きだからなるほどね。作りたい。青森の冬なら特にうち弘前のところ一番寒いだからもう問題ないですよ。12月末から4月頭まで寒い、グリコルなしでもう最高うちコールドルームとかもう12月末でもう電気消して全然いらない。もうずっとうち今今日コールドルームで相当はもう34度だから、コールドルーム大変になってる。いや飛行機降りたらやっぱり関東暑いなと全然違う。いやでもうまいしここのビールボトルもやってるけど本当はここ来て飲んでほしいよね。一番美味しい状態で。そうだね。生で飲めるとねやっぱ一番いいと思うね。生で飲んでデイビッドさんと話して説明してもらって今回これを作って今回この材料を使ったとかそういう感じで一番いいよね。なんかどこでも
ここの名前出てくるからさ、やっとこれでこれあるかないかわからなかったけど、ミードあるように、あるように。ミードとシードルは頑張っていつも出してるけど、あとは毎週ぐらいメニュー2種類ぐらい変わってるから、それも楽しめるんですよ。結構限定ばっかり、やっぱりインスピレーション溢れてるから。そうなんかビール出るほどでこっちが楽しいじゃん、次何作ろう、次何の材料使いたいとかで、毎日も農家からもサンプルとかフルーツのサンプルとかもらって、じゃあこれビール合わないからまたシードル、作ろうかなと思ってる。じゃあとりあえずこっちでガンガン頑張って、雪降ったら青森来てアイスボックなんとなく作れるようにしようね。来ます。いやいや、アイスボック、アイスシールとかもねやりたいよね。青森県だからそう全然小さい青森県のリンゴも使ったことある。秋田、長野、今のラ・フランスは山形でのいろいろ、あとヨーロッパのリンゴも使ってるブレンドで。すげえな。いや今日はありがとうね。こちらこそ。ね、いや本当になんか工場見していろんな新商品とか飲ませて、こっちも飲んで農家さんとかとつながってね、もうちょっと楽しくやれるようにまで頑張るしかねえな。頑張りましょう。Cheers man. Thank you.